は忍者隊のスペシャル応援隊として名古屋おもてなし部招待の皆さんが駆けつけてくださいました。どうぞ皆さん大きな拍手をお迎えください。お越しいただきましょう。名古屋おもてなし部招待の皆さん、どうぞご登場ください。わしが第六天魔王織田信長、わしが太閤豊臣秀吉じゃ、わしが将軍徳川家康、当麻我ら名古屋おもてなし部招待、はい、この忍者隊のスペシャルな応援隊として今日は名古屋おもてなし部招待の皆さんも駆けつけてくださいました。この日を皆さんも一緒に盛り上げていただけるということですが、それでは本日はセントレアでの演舞初日ということで特別な忍者にもお越しいただきました。どうぞお越しいただきましょう。スペシャル忍者のご登場です。スペシャル忍者とは大きな拍手でお迎えください。愛知県大村秀明氏と中部国際空港セントレア友添正直社長です。それでは初めに大村知事お声をいただけますでしょうか。はい、皆さんこんにちは。なんとなく間違いな感じがしますけど、皆さんようご視聴いただきましてありがとうございます。愛知県知事の大村秀明です。今日はですね、この中部国際空港で、徳川家康服部半蔵忍者隊のお披露目ということでね、今日はやってまいります。ちょうどあの去年からね、この服部半蔵忍者隊愛知県の観光、隊としてね、スタートしたんですが、この2年目でねまたあの新たにね陣容をね募集しました。でそのお披露目がちょうど1ヶ月前ね5月5日に名古屋城でありましてね、で今あの名古屋城で皆さんをねおもてなししてるんですが、今日からね、土日祝日はこの中部国際空港で多くの、ね観光客の皆さんを、ねおもてなしをするということになりました。そのスタートが、ね今日ということでございます。題して、ね、忍者空港プロジェクトということでございます。後ほど、ね、あの演舞ありますけれども、どうか皆さん、ねこの愛知は武将のふるさと、信長さん、秀吉さん、家康さん、ね、三英傑とそれを守った、服部半蔵忍者隊で、服部半蔵さんってねどこの出身かというとね、岡崎の出身なんだよ、これ。伊賀じゃねえんだ、これ。だもんで、愛知県の忍者隊と、まあ、いうことでね、スタートいたしますので、どうかこれからね、中部空港、それからあの名古屋城、ここを拠点にね、大いに、愛知、名古屋のね、観光を、盛り上げていきたいと思いますので、よろしくお願いいたします。ありがとうございました。大村知事、ありがとうございました。それでは続きまして友添社長よろしくお願いします。あの中部国際空港の友添と言います。皆さんあの私のことを知らないと思いますけれども、あの今日はですね、大村知事そして服部半蔵忍者隊が当空港を拠点に選んでくださるということで大変今からウキウキしておりますけれども、皆さんもこうやってですねいつも日頃セントレア応援してくださってありがとうございます。私の子どもの頃大変忍者がブームでですね、日本中で映画やテレビいろんなところで番組やっておりましたけれども、私も忍者になりたいなと思ってですね、子供の頃は、親が持ってる風呂敷を頭巾の代わりにして、旅行で買ってきた木刀をこう背中にかけてですね、忍者の横歩きの練習をしたり、水遁の術とか火遁の術とか一生懸命本で勉強したんですけど、結局忍者になれずにですね、こうやってあの忍者隊の方々が来られたので、ぜひ弟子入りして隠遁の術ぐらいでどっかに隠れられる実力を覚えたいなと思うんですけれども、もうこの年で多分弟子には入れてもらえないと思いますので、まあ、セントレアの上司としてですね、この服部半蔵忍者隊が、国内外に、愛知の魅力をどんどん発揮してあの、伝えていただく、そんなことに、貢献させていただきたいと思います。皆様もぜひですね服部半蔵忍者隊が世界に羽ばたけるようにぜひ応援をしていただきたいと思いますし、このセントレア城の方にもですね寄っていただければなと思っております。今日は本当に、お集まりいただきましてありがとうございます。友添社長ありがとうございました。さあそれでは皆さん大変お待たせいたしました。徳川家康と服部半蔵忍者隊セントレアお披露目演舞を行います。
それでは服部半蔵忍者隊の主君である徳川家康様お願いします。さあではこれよりはな、忍者隊の者たちが出てまいる。その前に一つ掛け声を上げる。これは時の声じゃ。みなしもな、わしのいざ出陣の掛け声に合わせ、おおと拳を掲げよう。なんとなくわかったな。そうじゃそうじゃ、大きな声でおおじゃ。信長公、ぜひとも真ん中へお越しくだされ。さあみなしも共に参りそう。徳川家康と服部半蔵忍者隊、いぞ出陣。おお、それではいよいよ出陣の曲を今挙げていただきました。これからいよいよセントレアでの初演舞本日はの我々尾張のアキンドからお主らに紹介したいものがござるんだよ。 Let us introduce to you 名古屋スペシャリティというのはの紹介したいものはこちら。ダダン、まあ、ねんけどな名古屋飯を紹介したいんだよ。 I'd like to recommend 名古屋クイズ。例えばのもう一個、ひつまぶし、手羽先、味噌カツ。ウェイウェイウェイ、待て待つのじゃ。 Please come here to get information。 情報エンタメにここに来たんじゃろ。そうじゃ、そうじゃ。 Of course。 本日はシラからお主らに尋ねたいことがござる。 I have something to ask。この辺りでな、徳川の武士が逃げ回っとりゃせんかったかの。 Did you see 徳川総じゃん。はぁ、そうじゃ。 Did you see in the mountain 裏山の方に。はぁ、ゼイランの上、あちらを駆け回っておると。ゼン家康 should be over there。 ではあちらに徳川家康がおるのだな。それはいい知らせを聞いたな。 Good news. Thank you for your ところで、お主らに本当のことを To tell you the truth、 わしらは明智光秀様より徳川家康の命を頂戴せよと命令。未来明智は Our target is 徳川家康。 We are going to take the life of 徳川家康。何やつ、家康様の命は我らがお守り申す。いや、次名古屋神戸の城織田信長を討った明智、徳川家康の命を狙う。ノアノア記憶なのは just a little dream。 明智に次ぐ明智さんスタート徳川家康。
domes, king of moons, lord of the ice mountains, and the sea of traverse, the Inga mountains, and the eternal vault, all is a秀が天下をつかむためには幾人も退けなければならない者たちがいる。我が主君徳川家様もその一人。我が方は少数、追っ手は増える一方、我らがこの伊賀を無事で越えられる可能性は限りなく低い。無理は承知の上、民の幸せのため、天下太平のため、この命果てようとも、イエス様を守り抜く。Let's go ninja! イブシ、ハッ、オッケー。わしにはこの伊賀を越えてなさねばならんことが、わしには聞こおり、我らの力を必要するための声が、わしには見える。大使の懸命に生きる民の姿が、わしは生き延び、天下太平をなすために。家康、我ら徳川家康と服部半蔵忍者隊、ここに水産さあ、We are Hattori Hanzo and the Ninjas! Hanzo! そして忍びの者たち、頼もしいぞ。そのタラがおれば、我が日が必ず嫌なし遂げることができるであろう。この命にかけて精神、忍びたる者、正しく心を忘れるな。すべての技は正しく心から生まれる。その技が天下太平の世を作り出すのだ。はあ、さあ進むぞ武士たち。我らの思い、我らの覚悟を民に伝えよう。やい、共に越えようぞ。険しき山を皆が笑って過ごすため、我ら服部半蔵忍者隊、ここに水産。Protect the weak! Wariwa! Musou no Soda!
何からやるげ道は地道を駆け抜ける空飛びの月影この葉沼のごとく綺麗な花を咲かせましょう。シール参ります。話す気はなく戻る限り我らアルミが座り鍵沼の白狼スケロシュ心で戦い心で踊る伝えてみせよわしがどうこの思い出し全ては平和を願う主君のためそのためならば頼朝だろう勝手に反応of the legendary Hattori Hanzo, Wagana wa Muso no Sora. これが我が忍びたち。かくいうわしは Hattori Hanzo Masanari。我ら Hattori Hanzo忍者隊ここに集いた。それではもう一度ここで大村知事そして友添社長そして武将隊の皆さんに登場していただきましょう。どうぞ皆さん大きな拍手でお迎えください。忍者隊前あそれではここで服部半蔵さん今後セントレアで活動していくにあたり意気込みをお願いします。はっ大村知事様友添社長様我ら忍者隊にこのような場を設けていただき誠にありがとうございまする。我が忍者隊はこれより今まで以上に精進を重ね
そして忍者空港プロジェクトを必ずや成功させ、そして来るべく大忍者時代に向け愛知県を、そしてセントレアを大きに盛り上げてまいります、まいりまする。そして全世界に向け、ここ中部国際空港から徳川家康様の持つ天下太平の世界平和の意思を全世界に向け発信してまいりまする、まいりまする。今後ともよろしくお頼み申しまする。半蔵さん、ありがとうございました。それでは大村知事より、徳川家康と服部半蔵の忍者隊忍者空港プロジェクト開幕宣言を行います。はい、服部半蔵さん、ありがとうございました。何回か買いましたけどね。あの1ヶ月前の5月5日マットひどかったね。1ヶ月間の進歩がよく分かりましたが、1ヶ月前確かなんで、あんた世界中を愛知県にするんだって言って、我々は征服するのかちゃうの。俺昔コスプレであのデスラー相当やったけど、あれ思い出したけど。まあそういうこと、そういう意気込みでですね、この中部空港から、またね、名古屋城からどんどんね、この服部半蔵忍者隊で発信してもらって、ね、世界中にこの愛知名古屋をね売り込んでいただきたいというふうに思っております。まあちょうど1週間前、私はサミットでここでオバマ大統領をお迎えしたんだけどね。1週間経つとこんなに違うもんかと思いましたけど、まあそれはそれとして、それでは、申し上げます。開幕宣言、本日6月4日より中部国際空港セントレアにて、徳川家康と服部半蔵忍者団による忍者空港プロジェクトの開幕を宣言する。プロジェクトにあたり、徳川家康と服部半蔵忍者隊には本日より同日祝日はセントレアに来航される方々のおもてなしを命ずる。武将のふるさと愛知を盛り上げるのじゃ。愛知県知事大村秀明、以上命ずる。大村知事、ありがとうございます。しかと頼むぞ。ありがとうございます。本日からの休日には忍者隊の皆さんがセントレアで愛知県の観光 PR 隊として来航されるお客様に愛知県の魅力を発信していきます。皆さんどうぞ一緒に応援していただきたいと思います。よろしくお願いします。それでは大村知事、友添社長、そして名古屋おもてなし武将隊、徳川家康と服部半蔵忍者隊のフォトセッションに移りたいと思います。さあそれではカメラをお持ちの方、ご準備はよろしいでしょうか。今日は大勢の方にお集まりいただいておりますので、大体方角3つに分けて、あの皆さんのカメラの正面の方を向いていただくとさせていただきます。はい、お客様の方から見ますと右側からいきます。右側、真ん中、左と行こうかなと思いますので、あのもちろんそれ以外の角度もかっこいいですからね、ぜひ収めていただければと思います。ステージ上の皆さんは、左側からになります。ステージ上の皆さんは左側となります。ではまず左側からご覧くださいませ。さあ今日は初演舞、このセントレアの忍者プロジェクトの初演舞がまさしく披露されたところです。素敵なスマイル、そしてキリッとした顔、そしてこれからの期待を皆さんに感じさせる、そんなスマイルをよろしくお願いします。さあ右側の皆さん、いかがでしょうか。笑顔がこぼれてますね。ありがとうございます。はい、よろしいですか。さあそれでは真ん中行きましょう。センターの皆さん、お待たせしました。さあ今日はメディアの皆さんもたくさんお越しいただいております。忙しい中ありがとうございます。さあもう忍者の皆さんを打ち抜きそうなすごいカメラをお持ちの方もいらっしゃいますが、ぜひたくさんの写真を収めていただきたいと思います。そして今日は皆さんは初めてのステージご覧いただきましたので、これからどんどん周りの皆さんにも
知らせていただきたいと思います。当面の者たちは良いか。はい、あ、では続いてこちら側。はい、じゃあお待たせしました。ステーションの皆さん、右側、左の方、お待たせしました。もうじゃんじゃんツイートしたり、ね、Facebook に載せてもらったり、インスタグラムに載せてもらったりしていただきたいと思います。そして、忍者隊の皆さんもそのような SNS いっぱいやってますので、ぜひ皆さんじゃんじゃんチェックしてください。フォローしてください。お願いします。そして愛知県の魅力を共に発信していきましょう。はい、よろしいでしょうか。皆さんよろしいですか。あ、撮ってる皆さんを撮ってる方々もいらっしゃいます。はい、じゃあ一旦真ん中に戻りましょうか。真ん中の方に目線をお願いします。最後に正面のシーンをよろしくお願いします。さあ、今日はここセントレアから愛知の観光 PR ということで忍者隊の発足式ということになりましたけれども、一緒にこの会場に来てくださった皆さんも愛知県の観光 PR 隊の一員として一緒に認めていただきたいと思います。さあ、皆様よろしいでしょうか。はい、たくさん、まだでしたね。はい、愛知県の方も笑顔満点でございます。この日がやってきた。そしてファンの皆さん、ありがとうございます。さあ、最後に半蔵、5つ数えよう。はっ、1 2 3 4 5。いらっしゃい、大義じゃ。ありがとうございます。ありがとうございます。それではフォトセッションを終了させていただきます。ありがとうございました。大村知事、友添社長、そして名古屋おもてなし部招待、徳川家康様と服部半蔵忍者隊の皆さん、ありがとうございました。大きな拍手でお送りください。皆さん、これからも応援よろしくお願いします。またお頼むじゃ。それでは知事、友添社長、ありがとうございました。これからもよろしくお願いします。そして応援で来てくださいました、織田信長公、そして豊臣秀吉公、いや、皆さんもまた会おう。さらばじゃ。ありがとうございました。徳川家康公、そして服部半蔵忍者隊の皆さんでした。ありがとうございました。